あ、すいません、まだいけますかね。ラストオーダー5分前で閉店がその30分後になるんですけど。あ、僕全然大丈夫ですよ。いや、多分全然ゆっくりできないと思うんで他のお店の方がいいかなって思うんですけど。いや、僕一気に頼むので全然大丈夫です。いや、こちらどうぞ。はい。大丈夫。失礼します。ラストの時間なんでご注文お伺いします。とりあえず生先に3つと、もつ鍋2人前と、焼き鳥の盛り合わせ5人前で。僕らが止めてないんで早く帰ってください。これじゃ止めれないですよ。いや、お腹減ってるんですけど。ご飯よりこの間で帰れる方がいいでしょ。早く、今すぐに。はい。